学校サボらないはもちろん大問題です。どうも学校に行きたくない高校生です。先日学校サボらないのはダメですかとコメントいただいたんですが、大問題だと思いますね。人間には生活費という生命維持に必要最低限のお金があって、これは毎日勉強して大手企業に就職した方が安定してお金がゲットできるのですが、心と体がボロボロになってほぼ 100% 退職します。仕事ばかりだと続けられないですからね。これは学生でも同じことで、結局たまに学校サボって遊ぶのが一番健康的で精神に負担のない方法なので、将来が不安な気持ちはめっちゃわかるんですけど、生きていくには学歴が全てじゃないですし、学校はダイエットと似ていて継続しないと意味がないんですよ。僕たちは生きていく中で学歴より求めてるものがあると思うんですよね。それは自由です。変に毎日学校に行って自由を拘束されて心を病んで長期間休むよりも、定期的に学校サボって心をリフレッシュする方がいいんですよね。まあ本当にお金が困ったら実家に住み着いて親の金で暮らせばいいですし、学校サボるやつは社会的地位が低くなると考えている人も多いと思うんですが、変なプライドは捨てて休みはちゃんとしっかりとって心と体に余裕を与えてあげてください。サボるのは心身の癒し時間。